皆さん、こんにちは。まきです。ポッドキャストを聞いていただき、ありがとうございます。このチャンネルでは、日本の文化や私の日常を優しい日本語でゆっくりお話しします。もっとリアルな日本語を聞きたい、話したいという皆さんのリスニングの練習としてぜひ聞いてください。皆さんのレベルに合わせて YouTube の字幕をオンにしたり、設定から話すスピードを変えたりして聞いてください。今日のテーマは、ちょっと気になるけど言えないこと、つまりもやもやした気持ちについてです。このもやもやは、なんだかすっきりしない小さな不満のことです。私は今、シェアハウスでいろいろな国の人たちと生活しています。一緒に生活していると、あれ？これ誰の？とか、このルール知らないのかな？など思うことが時々あります。今回は私が最近シェアハウスで感じたモヤモヤの事例をいくつか紹介したいと思います。まず一つ目のモヤモヤは、キッチンでの食べ物の放置です。私のハウスのルールでは、キッチンやシャワールームなどみんなが使う場所に自分のものをずっと置いておくのは NG になっています。その代わり、自分専用のボックスがあるので、自分のものはその箱に入れましょうというルールです。でも、1週間くらい誰のものかわからない調味料が放置されていました。私がモヤモヤしたのは、キッチンには自分のものを置かないっていうルールなのにと思ったからです。でも相手に早く片付けてと直接言うと雰囲気が悪くなりますよね。だから優しくお願いの形で伝えます。例えば、ねえ、悪いんだけど、このお皿まだ使ってる？と伝えます。このまだ使ってるは、早く片付けた方がいいよという優しい意味です。他には、みんなが気持ちよく使えるように協力してくれるかなと伝えてみたり、もしよかったら一緒に片付けないと伝えることができます。特に悪いんだけどやもしよかったらという言葉はクッション言葉といって相手に嫌な気持ちにさせないためにとても大切です。私もよく使います。2つ目のモヤモヤは夜の騒音です。シェアハウスでは夜遅くの話し声やテレビの音が聞こえてしまうことがあります。日本人は他人に迷惑をかけないということをとても大切にします。でも相手にうるさいと直接言うのは
とても勇気がいることですよね。だからあなたのせいではなく、私に事情があるという言い方で静かにしてくれるようにお願いします。例えば、ごめんなさい。夜遅くに本当に申し訳ないんだけど、明日朝早いからちょっとだけ静かにしてもらえるかなと伝えたり、もしかして私のドライヤーの音うるさくないかな、もし気になったら言ってねと聞いてみます。もしくは、いつも配慮してくれて本当にありがとうと先に感謝の気持ちを伝えるのも方法の一つです。他には、申し訳ないんだけど、やちょっとだけといった控えめな言葉を使うことで、相手はすぐにごめんねと謝って静かにしてくれるはずです。最後のモヤモヤは、ゴミ出しのルールが守られていない時です。東京のゴミの分別は本当に細かいです。例えば、燃えるゴミやペットボトル、缶や瓶など、曜日も時間も決まっています。もし誰か一人がルールを間違えると、ゴミが回収されないことがあって、結局ハウスのみんなが困ってしまいます。この問題は誰かを責めるのではなく、みんなでルールを守ろうねという言い方で伝えます。ルールを確認するときには、ちょっと心配で確認したいんだけど、このゴミは何曜日に出すんだっけと聞くことができます。他には、ごめんね、地域のルールだから一緒に気をつけようと伝えます。一緒に気をつけようという言い方は、あなたは間違っているというメッセージではなく、私たちみんなで責任を持とうという優しいメッセージになります。では、今日のお話はここまでにしようと思います。もやもやを解消するには、悪いんだけど、やもしよかったらといったクッション言葉を使うのが大事でした。そしてお願いするときは、一緒に気をつけようとか、協力してもらえるかなといった優しい言い方をするんでしたね。皆さんが日本に来て、これはどうお願いしたらいいかなと思ったことはありますか？ぜひコメントでその時の状況を教えてください。では、ここまで聞いていただきありがとうございました。チャンネル登録といいねもお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。